この列車が到着後、回送列車となるためご乗車いただけません。ご注意ください。ありがとうございました。終点金沢、終点金沢です。車内落とし物やお忘れ物なさいませんようご注意ください。お乗り換えのお客様は一つ下の階乗り換え改札口までお越しください。ご乗車ありがとうございました。終点金沢です。